どうも皆さんこんばんは、夏目さんちのゲンです。ほうれん草の端っこだけを集めたアイドルグループ恥かくピンクのイエロー担当さやです。もうなんか緑色なのかピンクなのかイエローなのか全然わかんない。もう緑黄色野菜やもん。まあね、夏はね、皆さんバテてる頃だと思いますのでね、今ちゃんと理解するのよバッ食べてねっていう意味を込めましてあ、こいつそう、今日はですね、お野菜たっぷりで話してるんで。すごいお野菜たっぷりだわ。私はこれが一番効いてるけど、やっぱ何そいつまあセンター。モロコシ三兄弟ね、彼らはもともとは一つのトウモロコシだったことを知らない。知らねえんだ。さすがに知っときよって感じある。ということで今回こちらです。 CG アートということで今回やっていく企画はこちら。ドドドドドン。 CG アートになんとなくで3時間チャレンジ。うわー、ズッキーニこう切ってこうするとなんか白いの出てくる、はい。はい、ということで、はい今日はズッキーニを何しに行くんでしょう3分クッキングじゃねえよ。今回ですね、はい皆さん CG アート、まだちょっとこれ言い方が難しいんですけど、CG アートっていうのは広く言うとコンピューターを駆使して制作されるはいデジタルアート全般あーなので、言ってしまえば僕たちが普段描いているイラストをデジタルイラストだったら、CG アートなんでしょうけど、 CG だってコンピューターグラフィックスのそう略だそうそうそう、もんね。結局そうなんですけど、はい今回言ってるのは、うんよりこう写実的というかイラスト的というよりは美麗グラフィックみたいな。例えばちょっと例に出させていただくんですけど、日本とか、世界的にもそうなんですけど、有名なグラフィックアーティスト正谷一さんの作品、これフェアリーテールの夏とか、いやすごいですね。本当にすごいね、こういうなんかルローニケンシンとかね、こういろいろすごい有名な作品の実際こうリアルにあったらみたいなアニマリアルっていうそういうプロジェクトとかでやってらっしゃる方で、はい現実とイラストというか、フィクションの世界を融合させていくのにも CG アートっていうのを使うわけですよ。オタクの夢を叶えてくれる。もともとのこう素材だったりとか、写真素材とか、自作の 3D 素材とか、そういうのも作ったりしながらこう組み合わせて構成していくと、そういった CG アーティスト、グラフィックアーティストのお仕事、3時間あればできるか。もしこの中に正谷一さんいらっしゃいましたら、この人のこと殴っていいですよ。できないんですけど、ごめんなさい、今怖くてすぐ引いたんだけど、偉いよ。今ただ動画的な煽りなんで、できるわけねえんだ。できるわけねえだろ。できねえからプロなんだ。そうだ、わかるか。はい、やるんだでも。ということで我々の作品というか世界観、例えばもう僕たちこういうイラストいつも描いてますけど、コンピューターグラフィックスというか、もう CG アート的にさらにこうイラストという枠から飛び越えさせるにはどうしたらいいかっていうのを、今回試しに、3時間ぐらいかけてやってみようじゃないかという企画です。はい、無謀です。ドクターストの千空も投げるレベル。そそらないぜこれはってなるの。そそってる場合じゃないぜって感じ。そんな千空見たくねえよ。ここだとねもちろんできないので、ちょっと2人とも自分の席のパソコンにねついて、今日はやっていこうと思います。素材は写真系のフリー素材のサイトだったりとか、また自分で撮った写真とか、そういうのも使うのは自由なので、今回は見よう見まねで超美麗グラフィックにしてください。自分の絵を自分で、はい、自分でなんとかして。うわいや3時間でできるんだったら別に 3D 組んだっていいよ。ちょっと動画を見るとこからかな、3D を始めたい方が最初に見る動画みたいなやつを見てからかね。そうですね。今日はそれは多分できないと思うんですけど、はい、いろいろもう何してもいいんで、大体フォトショー使ってやっていくと思うんですけど、もちろん加筆も OK ですよ。書いたりするのもあり、フォトショップで画像を加工するのもあり、とにかく自分の力で美麗グラフィック作ってみっていう、そういう動画やっていきたいと思います。はい、ということで久々のここの何ていうんですか、隣の部屋なのでちょっとまた反響しちゃって聞きづらいかもしれないんですけど、やってきました。久々に自分のこの絵と向き合っております。そう、今回ね2人とも画集の表紙でやってみるかということで、こちらの絵をねイラストではない現実に起こしてみようと、ちょっとやりながら言うんですけど、いろいろおもろ素材になってしまってるので、いやマジおもろ素材だよ。いきますか。よーいスタート。
もうどうしたらいいの？とりあえずですよ、まあ全体は多分作り切るのはなかなか大変なので、僕は顔アップ目のところでこのぐらいの画角で作っていこうかな。写真素材サイトから僕非常にちょうどいい画角のセーラー服の素材がありまして、女の子がいたらしいですね、これをね使っていこうと。さあおもろいさやをここに投入。素材のさやさん、おお、さやさんでかい。耐えられない耐えられない。もうこのぐらいのサイズじゃないと無理。赤ん坊の爪サイズぐらいじゃないと自分の写真見られないんだけど。ゲイさんこのアップでさ自分の写真見れなくないか？いや俺は見れない。そうだよね、私辛いよ今。ちなみにそういうことね。フォトショップの使い方わかんないけどさ、俺やってみるよ。俺バカだからわかんないけどよ。大体それ確信つかなきゃいけないですよね。やれば終わるってことなんだろう。まあ終わりはすると思う。なんかよくわかんないけど切り抜いたわ。めっちゃおもろいです。さやが描いたイラストの背景を背負ったさやさんが現れた。なるほどな、ちょっと角度が合わないな。まあ大体似たようなものを生み出すということで、じゃあこの方針でいきます。大体似たようなものを生み出せばいいよ、まずほくろをちょっと消してあげよう。すごいフォトショップって消える。全部目元のクマも消してあげよう。うわ綺麗になる。さやさん綺麗よ。うまくできるかな。いやできないよ。俺なんか自信なくなってきた。自信あった。あとねこれ今回ねなんかもう好き放題やっぱりいじるから、やっぱ素材は自分たちにするかというなんかさ、そうだよ、縛りにしてしまったがために、意味わからんことになりそう。面白い。見て何してる？自分の目切り取っていろんなとこにプカプカさせてる。これ CG アートチャレンジじゃないんだけど、これ福笑いなんだけど。この辺のほっぺの皮膚をおでこに移植するんだけど、でもねそういう作業の連続で多分。そういうこと？この作業合ってる？いやわからないよ。元よりちょっと無茶なことはしてるわけよ。そうだよね、違うよ。もうこれで塗っちゃえばいいんじゃないの？あ、そう、今回別に塗るのもありですからね、もちろん。最終的にいろいろやっていって、合ってればいいんだから。お絵描き要素もあっていいわけ。やった。メイクしてあげよう。メイク昨日からさなんかまぶたがさヒリヒリして痛くてさ、今日メイク薄めなんだよ。だからちょっとメイクを濃いめにしてあげよう。要するにこのさやさんのまず首がいらないんだよね。基本的にさやさんは何でもいらないんだよ。さやさんの今髪の毛をまず削ぐとこからそうがあれドールの顔部分みたいな感じにしようと思ってて、なかなかないよ奥さんの髪の毛削ぐこと。でもねさっきね写真撮ってる時にね、すごい物申したいことがあったんだよ。何？ベースはじゃあ私もゲンさんもさやの写真でやろうかって言ったら、ゲンさんがなんかじゃあちょっと僕の目の部分だけ写真撮ってって言われて私のまつげではまずくゆかぬとってそんなことないよ別にね。失礼しちゃうわね。こんなにおもちゃになって差し上げてるのに。いい感じになってきてる。そう頑張って今自分に。待ってちょっと待って、鎖骨欲しかったね。いる鎖骨どっかから持ってこようかな。やばい本当にバイオハザードの世界なんだけど。いい感じいい感じ。さやの首を切って。さやの首を切ってなかなか令和では聞かない、まあ江戸時代でギリ聞かないかぐらい、どう？ほら可愛くなったんじゃない？結構目めっちゃ大きくしてめっちゃメイクして鼻めっちゃ高くして。それってもうさやって言えるの？サヤウスの船ってこと？完全にそうではある。サヤウスの船でしょ。悲しい。でも待ってダメだ。ちょっとダメかも。どうした？不気味の谷にそろそろ不気味の谷に暮らしてもう20年間ぐらい不気味の谷で暮らしてる。まずいむずい。大丈夫、普通にむずいよ、安心して。あなたもむずいの？もう私線画やってるよ。絵描いてる。絵描いてるよ。まあでもなんかこういうのってそもそも垣根って難しいんだけど、こういう仕事をしてる人も絵を描くっていうターンもあるわけですよ。まあね。これ反転させたい。これを反転させるにはどこを押したいの？こうだ。違うな。こうだ。違うな。こうだ。違うな。なんか待って首なくなってる。これ気づいた今。この首持ってこなきゃいけないじゃん。うわー現実。新しい画像を持ってきたらさ、何の補正もされてないさやさんが現れて急に現実直視させられてかわいそうに怖かったろうに。治療用に撮った自分の写真をさ、皆様にお見せするってさ人生でこんなに恥ずかしいこともなくと思わない？まあね、私はねゲンさん、そこに住んでるんだよ。よし、そうめっちゃいい感じやん。すごい、なんか自己肯定感が上がる。私一人でずっと笑ってるのにゲンさんが何も言ってくれない。結構難航してる。この画面で撮った素材がさ、この子釣り目ないよなこいつ。
ねえ、さやさんめちゃめちゃ垂れ目だからな。自分のお父さん見てさ、お父さんすんごい垂れ目だなって思ってたけどさ、最近ね、気づいた？おでもじゃねってなる。どうしようこれ、なんか面白さで言うとこのままさやの顔を使ってもなんか面白さがない気がするから、自分の顔をいじるという面白さを俺もやってみてもいいのかなって今思ってでもベースはさやなの？どう考えても。ベースさやにゲンさんの顔がくっついてるでしょ。死ぬほどおもろいやん。私もどっかからなんか鎖骨取ってこないといけない。鎖骨鎖骨あれだね、結構不足しがちだね。いやそうなのよ。この界隈。よし、さやの生え際を取ってきたから今。もう発言がおもろくない？さやの生え際取ってきたんだよ。もうなんか知らん人出てきたの。何知らん人って。もうさやでもなんでもない。だから言ってんじゃん。素材を生かすなって。素材を生かしておくなって。捉えろって言うじゃね。これ大丈夫かな？俺の目突然目疲れてるなこいつ。ちょっと試しに自分をね、さやの目ではなく自分の目をさやに悪魔合体してみるという実験コーナー。やったー。何がやった？ゲイさんのだってまつげバシバシの目もらえるんでしょ。嬉しいじゃん。そんな嬉しいことないよ。何見たいめっちゃ見たい。俺目だけは綺麗なんだろうね今。その目にさ譲ってよ。自分で言うのもなんなんだけどちょっといい感じなの。なんかよくわからんけど架空の美少女が誕生しただけなんだね。すごい。デコ出しの架空のセーラー美少女が誕生してる。美少女とか言ってるやつの目は自分なのがちょっと嫌なんだよ。いいんだよ、そういう企画やからな。恐ろしい企画なの。恐ろしい企画だよこれは。今カメラロール遡って自分のさ、なんか使えるのないかなって見てんだけどさ、パラちゃん可愛いな。見失ってる完全に。パラちゃんの完全に同じ角度のさ鎖骨見つけたんだけど。パラちゃんの鎖骨あってもしょうがねえだろ。このパラちゃんのフードを持ってこよう。すごい可愛いお写真を見せることになってしまう。可愛いパラちゃん。これはパラちゃんと水族館に行った時のお写真です。よいしょ。でこのフードの部分だけをこのパラちゃんのフードをやべ。でーん。さあもうやっていくしかないので完成まで頑張るんですけど、ごめんなさいちょっと僕画面収録がなんかちょっと途中で落ちちゃったので、画面直撮りなんですが、やっております。すごいゲイさんの方なんかちゃんか、すごいキノコ出てきた。いやちょっとこのキノコがすごいな。ちょっとあまりにもキモすぎてちょっとこのボツボツ消してます。なんだけどベニテングだっけ？そう多分そうだね。毒キノコのやつでしょ。はいでそしてねこの僕の絵にあるキノコっぽいやつの下から滴っているやつは夏目さんちのサムネ素材ですでに絵の具べちゃってやってる素材があったんで、それを引っ張ってきて加工してますね。でもなんかさ手慣れてる感ずるいな。手慣れてはないけどな、別にこういうことあんまりしてるわけじゃないし。でもこの目のやつは描いてるんだ。そう目はカラコン描きましたね。でまつげも描いてます。足りなかったんで。なんか足りなかった。いや俺の目ですこれ。そっか目はゲイさんよかった。私の罪じゃないわ。そうです。なんかメカが、これはうちの父親と僕の友達のバイクからいっぱい持ってきました。もう最近バイク使いまくり。確かにバイクをちぎっては投げということですね。バイクがちぎれるなんてすごいわ。でも照明はそのまま照明を持ってきましたね。でこれは原岡三星にあるあったね。電球を目にしました。街灯のところ。街灯を色変えて目にしたっていうちょっとキモくなっちゃった。なんかすごい出てきた。なんかペンギンかっこペンギンかはてなのペンギンなんかこいつみたいなやつね。のなんか片鱗までいて、なんださやさんじゃないですか。なんだ出てきましたね。でもう自分の写真だからもう何してもええやってなって、ほらすごいなんかもう潰してますね。パーツを切っては針で。そうでもめっちゃいいね。いやなんかもうやっぱりねこのフォトショップというやつですね。だからあんまり仲良くなれなかったので、あんまり使ってないから。そうお互いねちょっとフォトショップと殴り合いしながらねやってたんですけど、あとだいぶ雑です。なんかこうしたらなんかちょっと引きで見たら見えるやろみたいな感じの気持ちでねやってるんだけど。メガホン出てきた。そうもうこの辺はもう全部フリー素材をね、使っても大丈夫なフリー素材。あとこの葉っぱはこの絵を描くときに本当に資料にした画像ですよ。本物やん。リアルタイム。めっちゃおもろいことするわ。こういうことがやってほしかったんだろう。なんか明暗。よし。
なんだちょっとなんだなんだやってみたら思ったより面白かった。見たいさやのもクソ。お前がやりたかったのはこれだろっていう感じだよ。めちゃめちゃおもろい。これ革命だよゲンさん。うん、革命が起きている。血走っちゃってるんだけど。真面目にやってる？やってる不安になってきた。やってるよ。大丈夫かな、みんな夢に出たりとかしないかな。怖すぎる。大丈夫かな。これやってる時、はい、私が今日この企画をやるには、もうこれをやるためにやってるんだっていう気持ちだったよね。はい、使命感すらあった。使命感すらあった。いやすごいな。さやの目を入れてるんだ、このひまわりくんの顔には。だって全てさやさんで作られてるからこれは、真ん中もさやさん。でもいいな、なんか出来上がってきてるね。そう、なんかもう雰囲気だけは出せれたらなと思って、あとね、ここで使ってるひまわりは先日の、何にもの撮影でね、あったひまわりちゃんを使ってるので新鮮取れたてです。取れたてじゃん。で最後にオーバーレイレイヤーで色を調整して、なんかおしゃれじゃない？というわけで3時間つったんですけど3時間20分でした。はい、ちょっと過ぎましたね。いやマジで慣れない作業すぎてすんごい。さやさんの超おもろいよ。しかもさ、お互いマジで見てないから。いやそうだよ、だって何が出てくるか分かんないですよ。パソコンは逆向きっていうからね。超おもろいよ。めっちゃ楽しみなんだけど。どうする？同時にもうバーンいく？どうする？ちょっと順番にしよう。順番にする。多分玄関の方が絶対すごいから。それは分かんないじゃん。いやそんなことないよ。分かんないじゃん。私のやつちょっと本当に絶対に笑っちゃうとこがあるっていうか、私がずっと笑い続けてたのはそこなんだよね。なるほどね。作ってる途中にもう面白くなりすぎちゃって。そう不安になったもん。さやなんか真面目にやってるみたいな。そうゲラゲラ笑ってたらすごい玄さんに疑われたんですけど。じゃあどういう感じなんですかね。いきますね。せーのドン。どう？めっちゃいいやん。めっちゃいい？めっちゃいいやん。何これ？怖っこれ。めっちゃいいやん。でちょっと元絵はねもうこんな感じで画面に。すごいすごいすごい。でいいじゃん。そうこのね葉っぱあるじゃん、このメガホンの葉っぱ、この葉っぱだけは本当に画集の時のイラストを描いた時に資料にしてた、お散歩の途中で撮った葉っぱの画像が残ってたんで、それをここに貼ったんで、まんま同じ葉っぱなんだよね。めちゃめちゃいいやん。どう？すごいすごいすごい。ちなみに見て、ここのさやさんのこれさや、ちょっと血はちょっと血はして怖い怖い。これもさやさんでしょ。でもこれもさやさんだし、これもさやさんだ。確かに 100% さやさんでできてんのよこれ。すごいな。すげえマジで。頑張ったでしょ。頑張ってる。ぽいっていうか分かる。コスプレイヤーさんがコスプレしましたって感じがちゃんとあって。だってめっちゃ目ギョンって大きくしてさ、心なしか本当に心なしかさやが香るけど、まあでも相当加工してるから偉くないか。この髪型もさ自分でしたし、そう指輪もねちょっと消すの忘れちゃったね。三つ編みもさ自分でさ自前なんだ。そう全部自前でやったんだ。すごいわこれ。ようやったな3時間に。そうでしょ。髪の毛めっちゃ頑張ってんじゃん。時間も書いてるしさ、このさやさんからこのひまわりは生まれてるからね。いや面白い面白いねこれ。どうしてもこれだけやりたかった。こいつはマジでやばい。信じられないぐらいやばいこいつ。キモすぎる。馴染ませる努力がなくて面白い。あと本当はねここにテントウムシがいるんだけど、さやさん虫苦手だからテントウムシ探せなかった。そう検索するの嫌だったから。いやいい。すごい。イエーイやったー。全然苦手とか言ってこういうやつがさマラソン大会走るやつで最後ゴールで走ってくやつ。いやでもすごい。これ合集表紙です。間違いなく。やったー嬉しい。めっちゃいい。顔よく作れたねこんなよく。でもね結構描いてるよほら。まあ確かによく見るとアップすると結構描いてんだね。そうだいぶ描いてるよ。すごい。これは美麗グラフィックだね。やったー。そうさやさん美麗さやさんだよ。はいじゃあゲンさんの超楽しみだった。本当に一回も見てないから。そう僕も見てなかったからめっちゃ楽しかった。私はゲラゲラ笑ってたけどゲンさんすごい真剣にやってる。そうなんかもう途中からめっちゃ真剣にやっちゃって。じゃあ行きますか。僕の場合こちらです。せーの。すごい。なんかベニテングダケみたいなのいる。こちらです。すごい。めっちゃメカなんだけど。そうちゃんとメカにしようと思って結構がっつりメカにしました。すごい。ちょっとねこれもう間に合わなくて再生マークと2は入れられなかったんだけど、とにかくちゃんと実写化っていうかもう CG アートというかさ若干コラージュアートに近いんだけど、ゲンさ
さんのさ、絵自体がさこういろんな要素をさ、継ぎはぎのしてる感じではあるから、メカだかっていうやつだから、そうなんだよ。メカの部分にメカ入ってくるとさ、ずるいのはずるいと思う。メカってメカ入れたらもうそれになっちゃうから。組み合わせ方もあるし、やっぱメカのさ角度とかさ、そうちゃんと色もね入れてるから、この辺の色とかめっちゃそのままだわ。そのまま結構オーバーレイで入れてて、これは何か、これは書いてんだ、この上の泥みは。これはうちのね絵の具のペイント素材あるんですよ。さやさんがよくカスタマイズ系でべちょってやってる時の絵の具の素材を、目もこんな源さんの目、これ一応源さんの目をバシバシにしたっていうか、なんか鼻のこれはさやさんです。もうさやさんの顔は完全にさやのベースを使ってるんで、どうですか？かっこよ、すごいよかった。めっちゃかっこよ。肩のところのなんか、これね全面的にうちの父親と僕の友達のバイクから持ってきました。持つべきものはバイク好き、バイク好きもバイクのパーツがかっこいいエンジンのところらへんでしょ、オムライスメカをちゃんとオムライスメカにしようと思って。てかもうメカだね、だいぶオムというか、そうだいぶオムよりメカによりましたね。しかもなんかすごい全体的になんかちゃんとグラフィックになるように加工がされてる。一応ね全体的にガードレール素材を写真で撮ってたので、こういうところの劣化してる感の汚しを全パーツに入れてます。すごい細か。この辺も入ってる。そう、これもそう、これもガードレールのやつをオーバーレイして上から乗せるみたいな。私だってこんなの使ってない私これなのにいやでもこれ楽しいわ。いやすごい、めっちゃ楽しい、もっとやりたい。いやそうね、ここまで作ったじゃないですか。プロの見たくないですか？めっちゃ見たいよ。もうこんなだもんだってなんと冒頭で出したこの作品を作っている正谷一さん作ってくれます。とんでもないことが起きた。とんでもないことになりました。ということで、次回ガチのプロに夏目さんちのイラストを実写化してもらう。第一線を走られてる方に夏目さんちのイラストをやってもらえる。イラストを僕の方はおそらく写真、モデルさんも含めた写真、そしてさやの方はなんと 3D グラフィック、やば、それを使ってさやじおの世界をもしかしたら表現してくれるんじゃないかなという、そんな話がふつふつ出てるんですが、そちら次回になりますのでぜひそれもお楽しみに。私の前世もう5億度参りとかしてたんじゃないかな。やばいですよこれ、すごいことになりました。突然の発表なんですけど、コラボみたいなもんなんですけど意味わかんなくて、だからすごいことになります。意味わからん。次回夏目さんちじゃ絶対に見れない場所での撮影が始まりますので、お楽しみに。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 本当に目血走ってんだよね。これもさ地味ですよ。怖い、それ怖い。実は怖いんだよ。怖い。だとあんなに可愛いというほど可愛くはないな。